リリーたちがアプリゲームに登場。レギオンを結成してヒルジを倒そう。アサルトリリーラストバレット好評配信中。皆さんごきげんよう。白井優役の夏吉優子です。よろしくお願いします。はい、そしてはい、皆さんごきげんよう。吉村ティーマン役の岩田春樹です。はい、お願いします。はい、今宵も始まりました、はい、アサルトリリー放送局水曜日夏やしわたのラムネで乾杯。はい、はい、いつものように私たち2人がですね、時にはゲストを迎えてお送りする生配信番組です。はい、そして本日来てくれた方はこの方です。はい、皆さんごきげんよう。二川ふみ役の西本りみです。よろしくお願いいたします。わーい、りみちゃんが来てくれました。久しぶり。久しぶりです。なんとリミリンがラムカンに来てくれたのは、12月24日のあの9人でお届けした以来なんだって。あら、まあ久しぶりだ。だいぶ変わりました。だいぶ変わりましたね。そうだって9ヶ月ぶりぐらいってことだよね。本当だよ。あら、あら、まあ、その間にあの結構ラスバレ見させていただいてましたよ。私あの結構あのなんかいろいろとね話題になってるの見かけて。そうでしたっけ。はい、あのそうでしたっけ。はい、いろいろとちょっと好き勝手やってくださってたみたいで。誰ですか。ちょっとも誰ですか。ここだけの話。ここだけの話。見られてたなんて。私はちゃんと敬意を持って。そうだよね。リミちゃんとフミちゃんが大好きで。私ももちろん。それはそれはなんか
こうやってやってればいいと思ってたのなんかもうふみやこうやってればいいと思ってないですか。ごめんなさい。こんなにもこんなにもスピード感のある怒られ方で急に来てくれた。怒られるかなって思ってたらすごいスピードで来てくれた。しかもすごいタイムリーなんだよね。タイムリーなんだよね。結構ここ最近の話だったじゃない。そうそうそう、まさかこんな早くリミリンがさこの場に来てくれるなんてちょっと私たちも思ってなかったから。いや私もね、まさかこのタイミングで呼んでくれると思ってなくて。そうなんですよ。前回次回のゲスト見てリミリン来る。リミリンだ。ちょっとやめて。大丈夫か大丈夫だよねとか言ってたけど、まさか見てもらってたみたいな。いやさすがです。もう本当に全てをチェックしてくれている。もう私たちは、ね、もちろん 100% の愛を、ね、そうだよね、持って本当に大好きだからやらせていただいております。そうなんです。ありがとうございます。よかったです。これからもごひいきに。ごひいきにいつでも来てね。はい、はい。ということで、ぜひ今日も皆さんツイッターの方でも番組を盛り上げてください。番組のハッシュタグはアサルトラムカンです。こちらのハッシュタグをつけてぜひツイートしてください。さらに番組ではツイートテーマも受け付けております。今回のテーマはこちら、ゲストに質問ということで、今日のゲストリミリンに、聞いてみたいこと皆さんぜひたくさん送ってください。はい、ツイートの本文の前にテーマとつけてつぶやいてください。ハッシュタグもお忘れなく。はい、じゃあということで早速始めていきましょう。はい、まずはタイトルコールから参りますよ。はい、せーの、アサルトリリー放送局水曜日、夏よし、岩田、西本のラムネで乾杯スタート。はい、はい、さて、はい、というわけで、ね、はい、今日もまずはこちらから、今日もりんりちゃんが大好きなラムネでみんなで乾杯していきましょう。うん、9月のラムネはこちらです。じゃん、ラムネ、ブルーハワイラムネ。はい、はい、なんともラムネらしい色で、なんて鮮やかな色なんでしょう。ねえ、これはきっと美味しいんだよ。懐かしの味がします、ね、うん、美味しそう。はい、それでは早速開けていきたいと思います。はい、皆さんも何か飲み物などご用意してお待ちください。はい、それではいきます。はい、せーの、おいし、あー、うまいもんで、いいですね。あ、あ、あ、ちょいこぼ、ちょい、ちょいこぼ、気持ち、あ、でもいけた、上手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 、うんうん、もう本当色がね、綺麗だよね。いい色ですね。ね、はい、ということで皆様準備はできましたでしょうか。それでは今日もいつものごきげんようでみんなで乾杯していきましょう。うん、はい、それではよろしいですか。せーの、ごきげんよう。いただきます。どうですか。あ、ブルーハワイの味が分からへんけどさ、うん、でもなんかちょっと懐かしいよ ね、うん、ね、言ってる意味がすごく分かる。これってさ、ずっと飲んでたらさ舌も青くなるのかな。わ、なるほど、まずいですよ。かき氷みたいになるのかな。生放送でベロが青いのは、いや、いや、あったよ、あったかな。うん、確かに懐かしいわね。美味しいですね。美味しい。うん、なんか今日はこれだけじゃないんだよね、うん、なっちゃん。お、あのですね。あの前さ、うん、前の回で、あのラムネがね、うん、今皆さん買ってくださいみたいな、うん、そうそう、ラムネをみんな買ってくれると、うんうん、あの業界の方はすごく喜びますっていう話をしたじゃない。ラムネがね今ちょっと少なくなっちゃってるんだって。そうなんですよ、みんな買ってくれた業界が元気になりますっていうのを、うん、あのうちの母が放送を見て聞いててね、うん、そう、ラムネを早速買ったよって言って、ママ、そう、うん、荷物で送ってくれたの。お、優しい、ママ素敵、ママ、優しい、そうそう、そう、ちょっと待って、色がこういう力の色をしてる。届いちゃいまして。何ラムネ、何ラムネ、これたこ焼き風とキムチ、これあれだね、あの、うん、すき焼きの素みたいですよ。キムチ鍋の素みたいな。おかずの素なんじゃねえの。見た目そうだね。見た目そうだね。え、美味しそう。ね。あの関西
西限定っぽいんですよ、なんかたこ焼き風とか特に。私とりみちゃん関西勢なんだけど。そうなんです、でも見たことなかった。見たことない、ね、でも普通にスーパーに売っとったんやろ。そう、スーパーで買うたって言うとってそうなんかすごいよな、売ってんねんな、そんな。どこに売ってんねんか確かに珍しいなあ、頑張ってる頑張ってる。やっぱ大阪では普通なんや。そうやねん、普通やから。東京にはないねんな、お前。ないねん、ないねん、珍しい。ないねん、ないねん、ないねんな。ないねん、ないねん、ないねん。なんかすごい、でも色がさ、なんか三つ並べると鮮やかだね。確かに信号、信号。あ、すごいすごい。でもね、リミリンがすごいね、ワクワクしてるの、このラムネ見て。気になるよ、だって味。まあ気になるけど、せやな。私頑張ってる、頑張って。ちょっと気になるよな。なんか一人で飲むもったいないなって思って。ちょっとリミちゃん来てくれるし、でもリミちゃんがめっちゃ嫌がったらどないしようって。そうやな。せやな。喜んでくれてよかった。開口一番すごい喜んでくれた。そう。開口一番美味しそうやったから。いいんですか。そう。私がさ、なっちゃんから LINE が来た時はさ、何これみたいな。やばいしみたいな。そうで、なんか持ってくるねって言ってくれててさ、そうそう、ドキドキしてたんだけど、リミリンがすごいなんかキラキラした目で見てたから、よかったと思って勇気が湧きました。キムチがめっちゃ好きで、あ、そうなんだ。辛いも好きやから美味しそうやなと思って。いや、おいし、おい、おい、おいしいかな。頑張った。飲み比べしてみようか。まあ信頼の畑さんのラムネやから、なんと言っても。まあいけるかなっていうところであります、うん、まあちょっと、あ、これ線開けるやつやわ。お、頑張る。気をつけてな。えいっ。おお。あ、待って。あ、いいね、いいね。あ、うまいね、うまいね。あえ、早くそれ体験して。あー、何の感想。早くそれ。ちょ、嗅いでみて、嗅いでみて。体験したい。嗅いでみて。え、匂いする？嘘。ちょっと、あ、なるほどな。私の手を嗅いでほしい。あ、する匂い。キムチ、キムチ。キムチ、キムチ。もうキムチ鍋の元。キムチ鍋の元。あ、キムチ鍋食べたい。キムチだ。たこ焼きも開けます。おぉ、おぉ、たこ焼き、たこ焼き香る。すごい、もう。おぉ、ソースの香ばしい匂いしますよ、これ。ほんまか。ほう。あ、香ばしい香りが。香ばしい。戻ってますわ、これ。香ばしいな。たこ焼きは入ってまへんで。うまいこと言うとるだな。あ、もう可愛い、可愛い、可愛いわ。可愛いが、可愛いからすべて許される。ほんまに入ってまへんで。はい、オッケー、オッケー。あ、もう、ソース風味とか。告げました。注いでください。ありがとう。ありがとうございます。あ、すごい色。すごい。なんかこれこそかき氷のシロップみたいだよね。なんか、あ、すごい、キムチ鍋が食べたい。めっちゃキムチだ。これはすごいわ。私もキムチ大好き。はい、たこ焼き、たこ焼き、ありがとう。たこ焼きです。ありがとうございます。じゃあ、ソースや。どうなるんだこれ。じゃあちょっと楽しみねんな。キムチから。キムチからじゃあ改めてちょっと乾杯の音をお願いいたします。じゃあ皆さん、これもラムネで乾杯。ごきげんよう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 。あ、あ、そっちまでします。あ、あー、あ、あ、キムチの味する。ありです。うん、ありです。これキムチ、炭酸水にキムチ入れたみたいな。事故じゃん。事故。うわ。に、遠くにニラがいる。あ、いる。遠くにニラがいる。確かに。え、これさ、ニンニクとかもちょっと香ってる？え、します？そっちにまで。キムチとか入ってる？何入ってんの？すごいキムチだ。いやでもなんか香辛料でもうひとまとめにされてる。あ、なるほどな。きっとめっちゃごまかすやん。めっちゃごまかす。絵にニンニクがおる。あ、じゃあいるんだ。いるんだ。じゃあいるんだ。じゃあいるんだ。あ、いけます。美味しい。うん。食塩、香料、香辛料、赤色102号。唐辛子由来の赤さではないようですね。キムチ好きな人ぜひ飲んでみてもらいたい、これ。うん、
こっちも行ってみよう。こっちも行きましょう。これあ、ちょっとリセットするね。あ、そうそうだね、うん、塩。確かにリセット。テイスティング。あ、それでリセット。楽しいラムネリセット。いいね。いい。ラムネ祭りですね。今日はラムネがいっぱいだね。ラムネ3つもある。それでは、お願いします。では、改めて、たこ焼きとラムネに乾杯。ごきげんよう。ごきげんよう。ごきげんよう。ん？あ、ソースだ。ん？あー、遠くにソースがいる。遠くにソースがいるね。おるね。うん、遠くからソースが歩いてきてて、猛、うん、スピードで小麦粉が追い上げてくる。確かに小麦粉がいる。いい例えだね、面白い。で、全速力でかけてきすぎて、うん、あの多分タコどっかに忘れてきてる。そうだね、確かにタコ持ってきてくれてない。タコちょっとね、タコいない、置いてきちゃった感じ。置いてきちゃってる。ソースだね、ソースがすごいね。ソース風味って書いてあるのな、パッケージにな。確かに。あ、カラメル、カシキソ。あ、じゃあどっかにソースがいるんやね。うん、なるほどね。え、大阪では結構これみんな飲んでるのかな。そうやもやな。ちょっと大阪を離れてる間にちょっとソウルフードになってたかな。確かに浸透してるんかいな。浸透してるんかもしれへんわ。してるんかいな。あれ関西離れてどれぐらい経つ？私はね、もう4年目とかになるかな、うん、もう結構、もう4年で世界って結構変わるからね。そうやな。まあ、せやね、せやね。そうそうそう。せやな。やっぱな。リミリンはどのくらいなん？リミリンってそリミリン、関西弁で言うとリミリンなんやな。でも言う人おるね。確かに、人の名前めっちゃなまってる人おる。おるやろ。田中さんとか。あ、田中さん。田中さん。そうそうそう。せやな、せやな。リミリンな。リミリンはな、多分5年ぐらいも経つから、うんうん、そう、知らないのに御堂筋線がさ、なんか大阪メトロの名前になってて、うん、めっちゃおしゃれな名前になって、東京メトロみたいな。するやん、そう、びっくりして。そうだから、それぐらい変わってるから、やっぱな、あのソウルフードもあの大阪、違うわ、たこ焼きとキムチのラムネになってるわ。なるほどな。そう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 、せやな、なってるんやわ。ちょっと寂しいやろな。変わっとったんやわ。はい、ということで、はい、ありがとうございます。皆さんも飲んでみてください。はい、見つけた際には。はい、はい、ということでですね、うん、先日ね、アニ様を会いまして、うん、前回のラム缶でもなんかちょいちょい話したんですけど、うんうんうん、改めてリミリンはアニ様どうでしたか？そうですね、私はもう過去アニ様3回かな、出させていただいてるんですけれども、うん、それが全部楽器を演奏しながらだったので、うん、こう楽器を持たずにアニ様のステージに立つっていうのが本当に初めてで、すごいこう手持ち無沙汰にならへんかなとか、どうしようかなと思ったけど、今回トロックがあったじゃないですか、うんうんうん、なんでむしろ今までよりもより近くにみんなの顔を見に行けたから、すごく嬉しかったですし、楽しかったですね。確かに近かったよね。近かった、嬉しかった。いや、トロッコ気持ちよかった、ね、めっちゃ風を受けて早かったもんね。早かったもんな。なんかアトラクション乗ってるみたいな。めちゃめちゃ楽しかった。そう、風切ってたよね。気づいたらもう終わってたもん。そうそうそう、よかったな。よかった、楽しかったです。確かに楽器から武器になったもんね。武器になった、本当に。何かをいつも持ってるね。確かに、そうかもしれない。確かに楽しかったです、ね、楽しかったね、ありがとうございました。ありがとうございました。あとさ、舞台のザ・フェイトフルギフトから1年が経ったんだってね。あ、そっか、ちょうど今頃千秋楽ぐらいを迎えてたってことだよね。あら、まあ、早いもんで、早いもんで。てか、まだでも1年なんだね。なんか早いような気もするし、うん、もっと経ってるような気もするし。確かに、確かにな、まあ、舞台の合間にもこうね、前みたいなライブとかやってたりしてるからね、うん、アニメの放送もこの1年の間にあったもんね。あ、そっか、舞台終わってからだったもんね。ほんまやわ、いろいろあったんだ。あって、ライブもなんかいっぱいやらせてもらってるし、ねえ、すごい濃密な時間も。濃密ですね。1月にもあるからね、舞台待ってるの、うん、ぜひ皆様まだまだお楽しみにしていてください。はい、はい、ということで続いてのコーナーに行ってみましょう、うん、特集アサルトリリーフルーツ第5話、マンゴー。マンゴー、はい、マンゴー、はい、ということ
ということで今日は第5話マンゴーをみんなで見ていきたいんですけれども、うん、もう配信されておりますが皆さん見てくれてますか？見ましたか？見ましたか。はい、改めてあらすじをご紹介していきたいと思います。こちらです。勇ましくヒュージと戦うリリーでも普段のみんなは育ち盛りな女の子、美味しそうなクッキーには目がありません、うん、とはいえそこにはお年頃な悩みもあって、うん、食べるか我慢かどうすればいいの？あら、普通の女子高生みたいなことしてる。確かに、ね、確かにそうだね。リリーもやっぱり年頃の女の子なんですね。気にするんだね、絶対運動量とかすごいのにさ、本当に、ね、気にすることないよね。気づいたね。むしろ食べて体力つけてほしいよ ね。そうですよ、ね、痩せてるし、ね、本当に。じゃあちょっとここからは場面写を見ながらちょっと振り返っていきたいと思います、うん、はい、どうぞ。マンゴー、マンゴー、あら美味しそう、美味しい。これはこのさ、中になんかあの何ジャムみたいな、そう入ってるやつ、あれ好き、あれ美味しいよね。これはやばい、これはやばい。なんで出た水ゲーみたいな、どこからで、ね、どこから出てんの、スプーンから永遠に吹き出してくったよ。これを無視しとんの、すごいんじゃ。バインバインやね。あ、ナイスな。あら、プロポーション。ナイスバイン。おほほほほ。あ、ここのミリアム。やばいよね。やばいよ。ぐーたらしすぎ。ほんまに。あの、ちびふんこの、ふんこちゃんみたいな感じじゃない？ここのミリアム。何も隠せない。何も隠せない。仕上がって半分こどうぞ。いいですね、この絶対カロリーありそうなクッキ ー、 うーん、です、ね、バターたっぷり、バター絶対バターたっぷりなやつなんよ。絶対無縁じゃない、絶対無縁、絶対に有縁。あらー、気にするよね、こんな真っ赤になっちゃって。確かにゆゆもなんか出るとこ出てそうだからな。太るとすぐ出そう、体に。いやでも運動量、ルナティックトランサーとするから、ルナティックトランサーで痩せればいいんだ。食べても太らなそうよ。ルナティックトランサーダイエット、あー、いいですね。一番カロリー消費するんじゃないか、ね、お試しあれ、うん、お試しあれ、お試しあれ。あら、これなこれ太らんの。でも甘いもん食べたらさ、しょっぱいもん食べたくなるっていうのは無限ループ、あると思う。なる、無限ルート。確かに。しかもこの牛丼めちゃくちゃ美味しそう、ね、うん、いいな。チーズがかかってるタイプですかね、うん、とうとうカフェメニューになりました、ね、そうだよね、ふみちゃん好きなんだもんね。そうなんですよ、ね、そうだってさ、あの、うん、なんだっけ、あのコラボさせていただいたじゃん、うん、あのスイパラでね、うん、そう、まさかのスイパラで牛丼が出るとはと思ったもん。スイパラとスイーツのパラダイスとは、そう、そう、コラボさせていただいてるのにスイーツ出さへんのかいっていう、うん、出さへんのかい。そう、でもめっちゃ美味しそうだったよ。そう、あの、あれ美味しかったです。美味しかった、美味しかった、美味しかった、美味しかった。食べた、最高でした、最高でしたわ。こちらね、本日ラム缶のすぐ後にアサルトリリーフルーツ、こちらのマンゴーをみんなと一緒に見る特別生配信もありますので、うん、皆さんぜひお楽しみに。はい、はい、ということで、次のコーナー行ってみましょう。戦え、アサルトリーグ。よいしょ、よいしょ。さて、今日は3人で協力戦のゲームにチャレンジしていきます、ね、プレゼントありますよ。はい、こちら、はい、目に入らぬか、スタッフさん、お手製この缶バッジが、いいでしょう、欲しいでしょう、欲しくなってきたでしょう、欲しいわ、ね、これが今日ポイントノルマ5ポイント達成しましたら5名様にプレゼントいたします。はい、はい、で、アサルトラム缶のハッシュタグでツイートしてくれた方の中からの抽選となりますので、ぜひ私たちのことをツイッターでたくさん応援してください。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで今回チャレンジいたしますのが、細かすぎても伝わる二川ふみモノマネ選手権です。よいしょー、よいしょ。もう、今日はこの台本、怒られた後にもかかわらず来たぞ、こんなコーナー出してくる、来たぞ。この台本を今日書いてくださった構成作家さんにもう、もう賞賛の拍手を送りたいです。私は、いいんですかこれは。いい、分かってますよね、完全に、はい、我々のハートが試される。よし、バックンバックンですよ、頑張るぞ。はい、ということでですね、ルールは、これから1人に対してお題が出ます、
はい、でそこに書かれたシチュエーションでふみのモノマネをしていただきます、はい、で他の2人はふみちゃんがどんなシチュエーションにいるのかを考えて回答してください、はい、1回正解するごとに1ポイント獲得です、はいはい、私はふみ、うん、のモノマネをするんですね。あもうあのモノマネっていうかご本人ご本人もう正解を叩き出していただきたい、ね、了解です。お手本をじゃあそうお手本、ね、これがふみだということを、あ、まはい、でも私たちももうか、まあ、前回と前々回とウォーミングアップはバッチリなので、よかった、悲しまれるわけじゃなかったので、もちろん、まあ、そんなそんな、あのなんかずっとこうやってやってみてた気がするだってと思う。そんなもう準備バッチシだ、バッチシだよ、うん、楽しみです。もう行きますよ行きましょう、はい、ということでじゃあ私から一人目やっていきましょうかね、はい、皆さんそれぞれのふみちゃんも堪能してください、よろしくお願いしますはい、ではまず私からなのでお二人はちょっと目をつむったり目隠しをしててください。はい、はい、ではお題をお願いします。ほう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 、なるほど、オッケーですか。オッケーです、はい、じゃあ開けます。はい、はい、じゃあいきますよ、はい、ふみちゃんは何をしているでしょうか、よーいスタート。あーすごいです、もう第一声からバカにしてるもんな。無言、わかりました、はい、いいですか、はいはい、OK ですか、はいはい、はい、それではいきます、はい、よーいスタート。よし今日もみんなでナインベルト戦術頑張ります。頑張るぞ頑張るぞ。あそこにいらっしゃるのはかの有名なリリーじゃないですか。グホーグホー、プシュいつものじゃん、逆にどういうシチュエーションなのかわかんない。カエデさん、はい、あのみんなの応援をしている双川ふみ、違います、どうしよう、カエデさんの、どうしましょう、どうしましょう、どうしましょう、あ、カエデさん、何もなかったですよ。え、鼻血なんてついてないです。あ、鼻血用です、双川ふみ、すごい、さっきあの、ふみに合わせて外で犬が吠えてて面白かった。どうしましょう、私は鼻血が、カエデさんの、どうしましょう。え、カエデさんの、なんでもないんです、なんでもないです。え、なになに、あ、はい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 、はい、スペインを拾ってきて隠す双川。違います間違いません。間違いません。間違いません。これはどうにかしないと。それがどうなのか分かってない。
んだろう。それなんだ。このままであのイベルの戦術ができます。はいはい、魔法球を隠す双子ふみ。大のチャンプを鼻血で汚してしまう双子ふみ。あ、ピンポンです。あ、ピンポンなのかい。ピンポンだった。合ってたの？はい、正しくは、あ、なに、え、回線トラブル中。皆さん、ただいま、ただいま、お待たせしました。お待たせいたしました。ごめんなさい、ちょっと不具合があったみたいです。はい、今日はお酒はありません。飲んでないですよ。飲んでないですよ。飲んでないよ。もうほとんどお酒のコメント。本当に今なっちゃんコンビニに買いに行ってるなとか。はい、真面目に仕事します。はい、皆様、お待たせいたしました。はい、あのさっきのね、あの私のやったふみちゃんのモノマネ、はい、2人が正解してくれたんですけど、正解はですね、うん、楓さんのチャームを壊してしまって焦るふみ。鼻血関係なかった。鼻血で壊しちゃったんです。あ、なるほどね。え、あんなに鼻血をしてたのに。は、はい、なるほどね。はい、まあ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 、正解したと。はい、正解しました。はい、ということで、ちょっと今なんか途切れ途切れで見えにくかったかと思いますので、うんうん、そちらはアーカイブに残るそうなので、はい、アーカイブの方でチェックしていただけたらと。はい、何日か、あ、ちょっとお待ちいただいて、はい、アーカイブで見れますので皆さんお待ちください。はい、とりあえず2ポイント目ゲットしました。やったー。よかったです。はい、はい、じゃあ外の映像も綺麗になったものを上げ直してくださるということなんで、ね、はい、はい、お待ちください。ありがとうございます。じゃあ、はい、はい、順番的に来ました。皆さんお待たせしました。私がフミだ。それはそう。それはそう。それはそう。今日一応あれなんですよ。あのちょっと、うん、なんだっけ、あれの時のスイパルのコラボの時っぽい服を。本当だ。そう、着てきたんですよ。一応フミちゃんだもん。じゃあフミちゃんじゃん。フミちゃんです。ちょっと髪型だけちょっとあれなんですけど。じゃあフミちゃんなんですよ。本物なんですよ。お待たせしました、皆さん。はい、皆さんお待たせしました。お任せください。あ、ごめんなさい。有名人がモノマネ芸人の真似をしてくれてる感じだ。ご本人登場みたいな。恥ずかしくなっちゃうやつ。よし、はい、それでは私たち目隠ししますので、お題を確認してください。お願いします。でん、え、なんだよ、なんなんだ、すごい、なるほどね、笑ってる、なんだ。はい、 OK ですか。じゃあ目開けてください。はい、 OK、 それでは、はい、ご本人登場です。登場です、はい、お願いします。皆さんこんにちは、双川ふみですよ。かわいい、本物だ。今日はこちらのラムネを紹介していきたいと思います。こちらはキムチじゃなかった、私の鼻血で作ったラムネです。じゃあ飲んでみたいと思います。いいんですか。うん、リリーさんの味がします。カモさんの。この動画が良かったと思った人はチャンネル登録高評価。ラムネの試飲会をしてるふみちゃんだ。したら高評価って出てきて、わー、なるほど、はい、わー、ユーチューバーだった。ユーチューバーだった。ユーチューバーになった。しかも結構過激な人だった。結構過激チャンネルだった。鼻血でした。スプラッター。絶対バンされるやつだ。通報されちゃうやつ。ありがとうございました。さすがすぎる。3ポイントゲットです。やったぜ。あと2ポイントだよね。あと2ポイント。よいしょ、いける頑張ろう。じゃああと2ポイントはお二方に。あ、頑張ります。ご本人が出る間もなく終わらせてみせましょう。次はなっちゃんですか。私です、はい、じゃあお二人は目をつぶってどうぞ。はい、はい、じゃあお題お願いします。なんだろう、なんだろう。すごい笑ってる。爆笑。すごい、すごい笑ってる。めっちゃ笑うやん。わかりました。よし、じゃあお二人目開けてください。アクティブですか。はい、パ、はい、はい、それでは良いでしょうか。はい、なっちゃんの双川ふみちゃん、用意スタート。もうやってもやっても計算が終わらないでしょ。これは私の事務所代。これは、
定進行コース、これは何のお金ですか？え、早い早いすごいやってるんで、確定申告ね早い早い、すごい、牛丼代を全部経費に計上するとこまでやりたかった先に言い過ぎた、早かった、言い過ぎた、早すぎる高校生なのにやっぱあれだよ、私たちに馴染みがありすぎて、そうだね、そうだね、すぐピンときちゃったじゃん、ピンときちゃった経費っていう言葉でもうピンときちゃった、わかりやすかった、経費毎年やってますもんね、ありがとう、確定申告はお早めに、早かった早かった、早すぎて面白かった確かにそれ学園でやってほしいですよね、リリーとして雇われてるんですから、確かに、確かにやってほしいね、会社員ですよ、ね、こっちは、ね、そうですよ、ちゃんとしてくださいよ、そうですよ、ゆりが丘世界救ってますから、世界救ってますから、ね、るんですから、そうよろしくお願いします、ここぐらいやってくれていただきたい、うん、なんてあ、これで4ポイントだ、もうリーチですよ、もう信じてるよ、はるちゃん、いっとるぜ、じゃあ大取りをお願いします、お願いしますさっき見れてない方のためにも大取りのふみちゃんをお願いします、お願いします、頑張ります頑張ります、私頑張ります、もう手札が少ねえバレちゃう、はい、それでは2人とも目をつぶってください、はい、はい、でお題お願いします、どうぞ、あはい、はい、わかりました、はいはい、はい、わかりました、オッケー、はい、目を開けてください、はい、それではいきます、はい、はるちゃんチャレンジ、はい、用意スタート、皆さん見てください、海で拾ったんです、なんかすごいきらびやかですよ、なんでしょうかこれ、潮干狩りで儲けようとする双川文、違いますえ、ミリアムさん、なんですか、私が開けたいです、なんでですか、玉手箱を拾った双川文、正解です、お二人は目をつぶってください、はい、じゃあお願いします、でなるほどね、あ、私をちょっとこれたまにしちゃうかもしれんな、オッケー、オッケーです、開けてよいですか、はい、オッケーです、はい、はいはい、それでは最後ご本人の挑戦、はい、用意スタート、あー、あれはリリーさんも出ちゃう、ピロリロリ、え、あ、本物だ、あ、本物だ、ちょっと今いいですよ、ちょっと私も私が、あーぐーぐーぐーぴろりより、仕事の電話を無視する双川文、あー惜しいです、惜しい、あーちょっとうん、はい、わかりました、ぴろり、あ、読んだ読んだ、はい、残業してる双川文、鼻血が止まらないです、ピロリ、出撃命令を無視する双川文、ちょっと違うです、ちょっとね、既読無視をする双川文、正解、わぁ返してあげて返してあげてください、ふみちゃんもう毎晩夜遅くまで起きてるのに返してあげて、本当だよ、ふみちゃんツイッターやってるでしょ、遅くまで、遅くまで、ちょっと夜更かししちゃってもうはい、ということで、はい、お見事でした、10名様にプレゼント、やりましたね、やりました、やってやりました、やりました、あー本人だ、もう私たちも第一声がもう本人だしか言えなくなった、本物だ、本物だどうでしたえ、でもなんかね、あの私そのなんだろう、二人にすごく引っ張られた、ふみはなんか大丈夫です大丈夫です大丈夫です
って言ってた気がするずっと寄せてくれたじゃんじゃんあれすごい引っ張られたふみってなんだっけってなっちゃったまずいこれは非常にまずい惑わされないでくださいふみはどこあなたが本物です私あなたが本物です私はふみありがとう取り戻してくれてはいということで次回も頑張りましょう以上、はい、戦いアサルトリーグのコーナーでしたはいちょっとここでね、うん、もう全然見れてないのでせっかくなのでリミちゃんへの質問をたくさん見ていきたいと思いますなんか来てるかなテーマ何これ今回のテーマはゲストのリミリンに質問です質問皆様ぜひいっぱい送ってくださいなんかあるかなでテーマ何かありましたおこれはフルーツでふみちゃんが大活躍してますね、うん、これはアフレコかなアフレコのエピソードがあればお聞きしたいです、うん、そうですねでもやっぱりこうあの二等身というか SD キャラであのミニキャラなので、うん、こう普段のちょっとこうなんか硬いそのまあゆう様もそうだしタズ様とかもそうだけどがみんなちょっと緩くなってくれるじゃないああいうこういうねあのちょっとギャグアニメみたいなのってだからそんなみんなのこう普段聞けないキャラでの崩れたお芝居を見るのがね楽しかったあ確かにみんな自由だもんねそうなんかフルーツでさ、うん、なんかちょっとふみちゃんがブラックになってるじゃん気持ち、うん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 、それがすっごい好きな確かにでも海はもともとああいう子だよ ねなんかねなんか舞台だとさなんかすごいいい子みたいな印象がさ、うん、あるんだけどさ、うん、実はなんか言うときお前めっちゃ言うやんみたいなときあるよねでもあれ全然本人悪気ないのよ、うん、そう悪気ないよねそう悪いやつだよ、うん、そうなのよ素敵ですわ楓さんとかにもねこう、うんズバッと言うので、そうですね、楓さん結構横島ですねとか普通に言っちゃうからいいよね視聴者の気持ちがね代弁されてるから、ね、そうなのよ本当に憧れてる人なのっていうような ねそうことを言うから鼻血出してた人だぞってそうそうそう、ね、そうなのよなんか読みたいのあるうん皆さん何かありますかありますかね何かありますかね回線を壊す双子ふみちゃんのせいじゃないですそれはそうなんですよね両端の2人のせいなんですけどはい、うん、あ、西本さんのライブでの髪型とても可愛いのですがありがとうさまあれは一応ふみちゃんヘアなんですよ、うんうんうん、キャラクターにやってほしい髪型とかありますか、うん、あのねゆえ様にツインテールをしてほしいあだってあんなに長い髪じゃないまあ確かにね、うん、そうだからミディアム張りのさポヨーンってしたさツインテール多分できると思うの確かに結びがいあるよねそう見たいしてほしいとんでもねえぞとんでもねえよ見たいぞゆゆルナトラでもとんでもないことなのルナトラの遠心力でみんながなぎ倒されていくツインテール確かに髪の毛も狂気になるから、ね、髪の毛も狂気になるうわいいですねそういうおふざけ舞台も見てみたいですね見たいですはいじゃあそんなところで一旦次のコーナー行ってみましょうかね、うん、後ほどまた見ていきたいと思いますはい、はい、じゃあ続いてはお知らせのコーナーになります、はい現在ラスバレにてミニアニメアサルトリディフルーツ大好評配信中です各週で、1話ずつ最新話を公開予定ですそして今回もラムカンのこの後すぐ、アサルトリリーフルーツを私たちと一緒に見る特別生配信がございますこちらもぜひお楽しみによろしくお願いしますはい続いての告知ですまずはこちらをご覧くださいアサルトリリーラストバレットどうしてあいつがあの時確かに倒したはず今ここにいるのはレギオンリーダーの3人これは運命なのかもしれないわね運命力を合わせて使命を果たしましょう、はあ、なんとか守りきれたか私たちの街を球児なんかに好き勝手させるわけにはいかない「メインストーリー 1.5 章早急の試合日9月14日開催」はーい、はい、
ということで、ね、可愛かったね。すごい衣装も爽やかな感じでね。爽やか、涼しげな。はい、ということでアサルトリリーラストバレットにてメインストーリー 1.5 章早急の白百合が昨日よりイベントとして配信されております。皆さんプレイしてくれているでしょうか、うん、あらすじはこちらになります、うん、はい、はい、このような感じで、こちらのイベントはですね7月に配信されたメインストーリー完結編の後日談となっておりまして、うん、なんかあらすじを見る限りちょっと不穏な雰囲気が漂っていますね、うん、一体何があるのでしょうか。皆さんぜひまだプレイしてないよという方はぜひぜひプレイしてみてください。お願いします。はい、お願いします。さらに本イベントの開催に伴いイベントガチャや11回ガチャチケット等がもらえるキャンペーンなども配信されておりますのでお見逃しなく。はい、お願いします。お願いします。続いて先週発売しましたラスバレーファーストシングルエーデルリーレラストバレットミックスがなんとオリコンウィークリーランキング3位取りました。すごい、すごい、やった。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんお手に取ってくださって本当にありがとうございます。すごい、はい、ということでねまだ手に入れてないよって方もぜひぜひこちら現物でございます、うん、もうねもう表紙からもとっても素敵なんですけれども、うんうん、もうねこちら収納ボックスになっててね、うん、もうすべての種類が全部収納できるようになっております、うんはい、ね、ラスバレで使えるシリアルだとかライブの最速選考の申し込み券などいっぱい封入されてますのでぜひぜひお願いします。よろしくお願いします。はい、詳しくはブシロードのミュージックホームページご確認ください。はい、お願いします。はい、続きましてライブ情報です。11月6日土曜日立川ステージガーデンにてアサルトリリーラストバレットプレゼンツライブイン立川ガーデンを開催いたします。うん、こちらのライブには一つ柳隊の9人に加えてヘルボルも出演いたします。はい、先行抽選券は現在発売大丈夫頑張って頑張って、はい、ラムネ飲む。ラムネ、はい、ラムネを飲んで、はい、時を戻します。はい、時を戻しましょう。はい、時を戻そう。はい、こちらのライブには立ち柳隊の9人に加えてヘルボルも出演いたします。戻った。先行抽選券は現在発売中のエーデルリーディエラストバレットミックスに封入しております。うん、最速先行の受付は9月18日の土曜日からスタートです。うん、当選発表は10月3日日曜日13時頃予定しております。うん、その他詳細はアサルトリリーホームページをご確認ください。ぜひ遊びに来てください。はい、続きましてバイスシュバルツ情報です。ブースターパックアサルトリリーボリューム2が2022年1月14日金曜日に発売決定です。はい、こちらの商品はアサルトリリーブーケ、ラストバレット、そしてフルーツのイラストを収録した商品となっております。うん、そして書き下ろしのカードも収録予定とのことです。そして商品の発売を記念してこちらの企画も開催が決定いたしました。一つ目がこちら、はい、アサルトリーグ開催決定。はい、アサルトリリーの特別大会を2022年1月15日より3ヶ月間開催いたします。うん、大会に最後までご参加いただいた方には参加賞として PR パックを1パックプレゼントいただきます。うん、ありがとうございます。うんうん、続いて2つ目の企画がこちらです。月刊ブシロード3号連続 PR カード封入企画開催決定。月刊ブシロード12月発売号より3号連続でアサルトリリーの PR カードが封入されます。商品の発売や特別大会の開催、そして月節 PR カード付録などもう楽しみがいっぱいです。それぞれの詳細は続報をお待ちください。はい、続きまして、ただいまコラボイヤホンをはじめとした音響アサルトリリーブーケの全4商品が販売予約受付中です。本日はこちらの商品がスタジオに届いておりますので紹介させていただきます。じゃん、こちらです。ポイン、見てください。箱がまずとてもおしゃれです。かっこいいね。ね、これね、みんなよく見るとみんなこのコラボイヤホンをつけているんだよね。うん、そう、キリとお揃い、かわいい。で、開けるとこんな感じで、中めっちゃおしゃれだよね。いやん、そう、中身がおしゃれ、ね、そうで、このね、この中にこちらのイヤホンが入っております。うん、はい、これ色がね、すごい
ね、ゆりが丘の色っていう感じで、おーピンク、そう、かわいいよね、うん、かわいいしね、ここにね、うん、ゆりが丘の校章が書いてあります。あら、細かい、そう、見えるかしら、うん、さりげないおしゃれ、さりげないわ、そうなの、あ、綺麗、使ってる、すごいね、うん、使いやすいと思うし、うん、色もとてもかわいいですよ、ぜひ皆さんもね、ゲットして、たくさんシャルトリリーの曲を聴いてみてください。はい、はい、そしてですね、コラボイヤホンの受注期間は10月15日の金曜日15時までとなっておりますので、うんうん、こちらご予約を忘れのないように、よろしくお願いします。はい、そして本日はイヤホン以外の商品もスタジオに届いております。はい、まずはなっちゃんの後ろにずっとありましたこちら、こちら、うん、タペストリーになります。わー、はい、大きい大きい、こちらこのね、コラボイヤホンのこのみんなの9人がとてもダイアップで見れます。そうなんですよ、ね、大きめですので、はい、いい大きさ、ぜひぜひ買ってください、ね、はい、はい、続きまして、はい、こちらクリアファイル、クリアファイル、かわいいですよ、うん、A4 サイズ、お、使いやすい、うん、いいですね、はい、皆さんいろいろ使ってみてください。はい、そしてそしてですよ皆様、うん、お気づきでしょうか、ふふふふふ、実はずっと置いてありました、はい、こちら何だと思いますか皆さん、こちらもコラボグッズ、コラボグッズなんです。下手い。なんて言うんだろう。コラボ水なんです、こちら。はい、こちら、音響さんとのコラボナチュラルミネラルウォーターになっております。素晴らしい。見て、お水がコラボできるんです ね。しかもこの形がなんかおしゃれなの。おしゃれ。うん、ウイスキーのシチャイビみたい。せやね。おしゃれ。ね、そうなの。なんかバッグとかにも入れやすそうなこのね、形、うん、サイズ感って感じ。ねで、しかも注目すべきはですよ。はい。皆様、こちらのお水は山梨県産になっております。素晴らしい。なんと。素晴らしいです。イリちゃんの故郷、すごいじゃん、ね、もう聖なる水だよこの作品の、ね、うん、やった、ちょっとこれを、味もきっと美味しいんじゃない、山梨のお水だから、ね、わ、ちょっと水、へ、ちょっと飲んで みようかな、うん、飲んでみちゃって、うん、ちょっと私も開けてみよう、うん、飲んでみよう、高度 26.5 だって、おお、何水って読むのこれ、香水、これ香水って読むの、うん、おどうですか、美味しい、美味しい、山梨の水美味しいですか、うん、美味しいですし、皆さんね、これだってさ、飲み終わった後もなんかちょっと飾ってたくなるようなこのデザインね、そうだよね、うん、うまい、止水で飾りたい、これは、はい、ずっと取っておきたくなる ね、ぜひ皆さんもこれを飲んで乾杯してくださいな、はい、はい、こちらはですね、現在秋葉原にあるオンアニ店頭限定で販売中です。秋葉原にお立ち寄りの際にはぜひともこちらもゲットしてみてくださ い。本日ご紹介させていただいた商品の詳細はオンアニ店舗または音響ダイレクト公式ホームページをご確認ください、うん、皆様ぜひチェックしてくださいね、はい、はい、以上アサルトリリーからのお知らせでした、うん、はい、ということでもう早いもんでね、エンディングの時間が来てるんですけど、ちょっと最後に、はい、うん、テーマちょろちょろ拾っていきましょうか、ちょろちょろね、なんかさらに来てたりするかな、お、いろいろ増えてますね、なんかある、拾いたい、何かありますか、いそうねと、なんでもいいよ、返事をした、あ、レギオンマッチ頑張ってきます、頑張ってきてね、あ、そっか、10時から、いってらっしゃい、皆さんいっぱいありがとうございます、今日もツイートたくさんしてくれまして、これ関西弁のふみちゃんが見てみたいです、お、そんなん言われたって、私急にちょっと急にちょっと双川ふみやから、ちょっと私はあんまり関西弁とか喋られへんかもしれへんし、私ちょっとそんな私じゃ無理です、めっちゃ喋ってるし寄せてくれてすごいリフちゃん可愛ければ可愛いほどこっちの胸が痛くなるいや、まあ、ここからもう
う技が広がらないんですよ、ちょっと我々しかもさ、ね、私たちいつもふみちゃんの真似やるときにさ、うん、こうやってるんだけどさ、うん、リミリも今ちゃんとこうやってくれてた、寄せてくれてる、そう、寄せに行ったの、なんかありがとうまあでもふみといえば鼻血やからな、あの、ね、もうそれが正解みたいなとこある、もう鼻押さえとけば正解っていうのは手っ取り前に真似するならみたいな、そうそうそう、困った時は鼻血出させていただいてもらってます、鼻血なしたらとりあえずふみになれるからもうそうそうそう、間違ってないよ、大丈夫大事なアイデンティティだもんね、大事大事他にはありますか、なんかラスト1個ぐらいかな、うん、なんか選んで、私なんでも良いよ、なんかありますか、え、どうしようかな、どうしようかな、すっごいどうでもいいやつやっていい、うん、リミさんは牛丼に紅生姜のせますか、のせます、のせますそういうの聞きたい、え、紅生姜派、え、のせへんの逆に、私のせる、私のせる、あ、うん、のせます、あ、でも焼きそばにのせへん、のせる、なんで、え、わかる、私ものせない、焼きそば、なんでやろ、別になんかそう、うん、あえてなかったら買ってこなあかんわとかないけど、うん、別に買ってきたものとかに乗ってたりするよ、うん、別に一緒に食べる、あー、なんかもうその紅生姜抜きでもうご飯だけを味わいたいやつがあるじゃん、あー、で牛丼はなぜかのせないと納得しないなんかそのソースの部分だけも食べるし、ところどころ別に紅生姜だったらそれで焼きそばも食べるかな、うん、なるほどな、岩下の新生姜も美味しいですよ、あ、いいですね一回、あれライブの差し入れできたね、岩下の紅生姜、マジで一回来た、あのね、ライブのね練習の時にさ、うん、なんかいっぱい美味しそうななんかさ、うん、ご飯が来てる中でさ、はいはい、岩下の新生姜が来たの、来ててさ、えっ、やばい、えっ、美味しいって思ったから食べてた、つまみやんって確かにつまみですね、乗せてみてください皆さん、また素敵な差し入れ待ってますはい、はい、ということでもう本当にお別れの時間が来てしまいました、うん、次の配信が9月29日水曜日の21時からとなっております、どうぞお楽しみに、はい、この後すぐあのフルーツを一緒に見る配信もありますので、うん、そこまでお付き合いいただけたらと思います、はい、あ、そうなんです、それでね、うんうんうん、あの途中映像の乱れなどね、とうとうございましたが、うんうん、改めてね、ちょっとあの数日後にちゃんと綺麗な状態のアーカイブが上がることになると思いますので、うん、そちらをお待ちいただけたらと思います、お願いします、本当によろしくお願いします、それでは最後はあの挨拶でお別れしましょう、せーの、ごきげんよう、アサルトリリーラストバレット、どうしてあいつがあの時確かに倒したはず、今ここにいるのはレギオンリーダーの3人、これは運命なのかもしれないわね、運命？力を合わせて使命を果たしましょう、なんとか守りきれたか、私たちの町を球児なんかに好き勝手させるわけにはいかない。